違うけど、カーズが悔しがるならこう言ってやるぜ。灼熱の噴出物は地球の動きを脱出して大気圏外まで吹っ飛んでいく。地球のパワーをもってしてもカーズを殺すことはできない。しかし地球はカーズを大気圏外に追放したのだ。バカな。